させるわけですが、相沢レポーター、コメントというか話しかけられますか？はい、頑張ってみます。すみません。ノーノー、こんにちは。滑稽なほど野生、日本中が見ていた比喩や物の例えではない野生そのものを、事態の収拾に追われる者、受け止められずにいる者、反応に個人差はあれど注目の一致するところは一つ。このあとこのオスは一体何をするのか、どういう行動をとるのか、日本中が固唾を飲んで見守る中、オスは眠った。